理想と現実の差はとんでもなく大きかった。自分は30日後にいちご農園をオープンする元プロ野球選手三島拓也。やっと確保した農地も手つかずの雑草だらけの土地だった。数々のいちご農園さん回ってみて夢と希望がどんどん大きくなるばかり。理想と現実の差はとんでもなく大きかった。8月1日からの農地着手、1年前まで野球しかやったことない自分、1月まで半年でいちご農園開園できるか不安ばかり。果たしてオープンはできるのか。